だんだんと寒さが増してきましたね。冷たい風に当たったり、室内で暖かな空気にずっと当たり続けていると、だんだんと口の周りがカサカサしたり、目元が突っ張ったような感じになってしまうことありませんか？そういう時にはメイクの上から保水や保湿をするといいんですね。方法は、化粧水を出す時にいつも通り出さず半分の量にしてしまって、手のひら全体に、特に指先の方に多めに広げていただいて、それを突っ張りやすい箇所にそーっと手を置くようにしてトントンとこうつけるんですね。あまり出す量が多すぎるとメイクのよれの原因につながってしまうので、少量をそーっとかさつくところに置くようにしてください。そして SP クリームなど保湿性の高いクリームをそーっとトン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 とこうゆっくりゆっくり置くように、そーっとゆっくりゆっくり置きながらつけて、その上にパウダーをつけるといいですよ。